度は、私の、政務活動費、政務調査費の、報告、収支報告書につきまして、お集まりいただきまして、こそころさんでございます。不自然な支出を繰り返すとの、指摘に対しまして、実態を、事実に相違ない中で報告させていただいただけでございまして、ただ私自身、報告書を、提出する際に自分なりに点検は十二分にさせていただいているところでございますけれども、回数を、数えたりとかそういうふうな行為を改めて、しませんでしたので、ご指摘の通り、常識からは、考えにくい不自然な、支出と、ご指摘を受けても、仕方がないと思うところでありまして、私は電車に乗るために、政務調査活動、政務活動を、行ったわけではありませんで、あくまで、先方に行き、政策教示やあるいは意見交換などを行うというのが全ての目的であることから、私自身、鉄道には詳しくないばかりか、関心も払っていないものですから、目的とすることが重要であって、そのようなルートについては、無頓着で記録にも取っておりませんので、記憶も、ありませんという形で、お答えいたします。調査先の相手様から、公表しないでくれという、約束を前提に、政策教示でありますとか、意見交換を、させていただくという、ことで、政務調査費、政務活動費を支出させていただきましたので、約束がありますので、わずかでも、特定する、恐れがあることについては、公表できないと。少子高齢化を少しでも解決すべく議員として活動させていただきたいからこそ、こらえにこらえてなんとか折り合いがつくように訂正返納という形を事務局と相談させていただいて、ただ議員個人じゃなくてこれは議会全体の問題に関わることかもしれないという恐れがあるから、議員個人としての記者会見であり議員個人としてお約束できる範囲でしっかりとお約束をさせていただく。